あ、ここちょっと散らかってますね。ここちょっとダメです、はい、ちょっと面白い。僕から開けたりはしないんで、はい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 、ということで今回は LPGA ツアー5勝の服部真衣さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。お願いします、はい。一本左のクラブが入っている服部真衣さんのクラブセッティングでございます、ね、すごいな、はい、はい。ようこさん何本入ってますか？14本です。今はそうですね、14本、はいはい。で前の動画ではスプーン抜くって言ってたけどスプーン入ってますね、はい。今日は、はい、スプーン入ってますね。スプーン抜いた場合は何入れるんですか？抜いた場合は、はい、3番ユーティリティを入れる感じになりますね。そうか、確かにこの4ユーからクリークまでの5番ウッドまでのロフト差が、はい、そうなんですよね。なので大体でも 4.5 度ある、うんうん、なので3を抜くセッティングの方が、なるほど、はい、多いかなと思いますね。なんかだいぶかっこいいキャディバッグですね。はい、かっこいいですよね。ムタデザインが。前回お会いした時は透明でしたね。ああ、そうでしたっけ。緑の。え、ピンクじゃなかったですか？ピンク。うん、なんかこう、なんか何色にでも見えるような色みたいな、こうなんていうの、こう、そうでしたっけ、光の加減で。ムータといえばだって緑とかさ。緑のイメージあります？透明なやつでしょ。ああスケルトンの。スケルトンの、はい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 。あ、それは緑ありますね。確かに、ね、緑、なんかピンクに見える時もありましたね。なんか、僕の目がおかしいのかな。あれ緑だったっけ？いや、緑じゃないですね。うん、なんだろう、何色だったんだろう。黄色？2019年ってことでしょ。はい、でもこうね、まあでも、はい、この黒ベースはあまりない。はい、マリーナに映える、うん、ね、うん、そうですね、海に映えるボーダーのやつとかね、はい、かわいいですよね。かわいいですよね、うん。時期的にも黒がシックで、はいはいはい。じゃあドライバーから紹介していただいていいですか、横瀬さん。じゃあドライバー、あ、シムマックス。今クラブ契約フリーですか？はい、フリーです。はい、はい、シムマックスですね。うん、なんか結構テーラーの人たちもステルスにね、なかなかこう移行できなかった選手も結構多かったみたいで、そうみたいですね。私も、うん、試させてはいただいたんですけど、はい、ちょっとシムの方が良かった。これアップライトにしてるの？アップライトに、ね、アップライトにしてるね。あ、そうなの。なので、はい、はい、アイアンはさっきちょっと見たらフラットだったんだけど、うん、ドライバーだけアップライトとか、あ、本当だ、へえ、本当だ。でシャフトは 5S、はい、ベンタスの 5S ですね、はい、先ほど映しました。あ、映した、はい。でもなんかここに CR ナンバーみたいなの書いてあるから、なんかちょっとあれなの、プロトタイプ的なやつなのか。うん、いや、ちょっとわかんないですね。すいません。でもだ結構プロの選手にが使用してるやつには刻印入ってるの多いですよね。あ、そうなの、うん、違うのかな、どうなんでしょう。でもマユちゃんは特にこう一本使ってみてなんかオーダー出したわけじゃないですもんね。じゃないですね、うんうん。でスプーン、あ、普段は入ってないと言われてるスプーン、うん、G425MAX です。はい、結構2オンが狙えるロングが、うん、なるほどなるほど、はい、あるコースセッティングの場合だと3番ウッドを入れて、そうですね、ユーティリティを抜いて頑張れば届くみたいな。頑張れば届く。頑張れば届くのって何ヤードなんですか？表示で500ちょっとですね。500ちょっと、はい、510、まあ、もう510の打ち上げだったら全然無理ですけど、はい、520とかは、520も頑張ればギリギリ狙えるか狙えないか。じゃあフォローだったらちょっと頑張る。フォローだったらそうですね。なるほど、いい顔してるなこれ。クリック、はい、次が5番ウッドですね。大好き、やっぱり、はい、やっぱいい顔してるもんね、はい、みんな、うん、
僕が一番大事にしてるこの面の向きっていうか、はい、僕はクラブ選びは全部それで決めるんですよ。シャフトに対して面が。そうなんですね。それがもうバシッとね、うん、どこ向いてるか構えやすいんで完璧にね分かりますよね、はい。だからその3番ウッドを抜くセッティングが多いので、はい、結構5番ウッドは使うんですよね。なんかドライバー VR でっていう人はいるけど、うん、フェアウェイウッドが VR ってあんまり見ない。そうかもしれないですね。私そうあのピンさんにセッティングしてもらった時に、うんうん、これがもうすごく合ってて、でコースで試してもしっかり球も上がってよかったので、そのまま、はい、なるほど、使わせてもらってます、はい。そしてステルス、ステルス、うん、4、まあ3から入れる時もステルスですか、はい、そうですね。なるほど。ただこれは本当に、去年の12月に入れたばっかりというか、はい、はい、4U から 4U は22度、はい、うん、ステルス、はい、でシャフトは何ですか。 MCH って言って、これカーボンとスチール の, あのハイブリッド版のあれですね。あ、スチールとカーボンの合いの子。はい、そうです。どこのシャフト。フジクラですね、はい、70g の S。 僕スチールファイバーっていうシャフト好きなんだけど、じゃあそれっぽいのかな。芯の方に薄くスチールが入ってて、うん、側にこうカーボンが巻いてあるっていうような構造だったような気がします。なるほど、はい。その辺は服部さん詳しいことはあんまり分かんないですよね。分からないです、ごめんなさい。だいたい打って、はい、打って、打ってどうかっていうことですよね、はい、感触。次のユーティリティはは5です。5です、はい、22から、はい、25ですね、はい、はい、22から25とシャフトも同じ、はい、これは結構使い込んでるからフェース面があれですね、はい、同じですね。 70g の S、 ありますの、はい、だから、5番ウッドから4番ウッドがちょっと間が空いたんですかね、ロフトが。そうですね。で6番、これがね、ロフト立ち目、うん、JPX921、はい、結構ロフト立ってる。それは女子はやっぱりあれですか、ストロングロフト的なのが多いですか。そうですね、多いかもしれないです。多い、はい。シャフトは NS プロ950ネオ、はい、はい。シャフトはもう昔からこの950ですか。950使ったり850使ってた時代も、はい、ありますね。それってちょっと軽めでしょ。そうですね、850の R 使ってた時期もあって。それはなんでなんですか。やっぱちょっとヘッドを走らせたいとか、結構柔らかいのでしっかり走って球上げてって思ってたんですけど、やっぱりちょっと軽くって走りすぎちゃってる部分もあったので、まあ、ちょっと950にして、うん、硬さも今は S で。なるほど、はい。さあそしてウェッジが、はい、まあ、ピッチングは水野。ピッチングはそうですね、はい。そしてピッチングは水野、そして重心、重心、はい、51度と58度、51と58、はい、これが3度ですね、はい、58度、まあ、言って刻印が入ってます、はい。これはもうやめられないですか、重心。そうですね、うん、もう、はい、重心ができて、うん、使わせてもらってもそこからずっとなので、はい、構えた感じとか、そう、うん、溝が溝がもうない、ない。大丈夫なのこれ。大丈夫です全然大丈夫です、まだまだ全然いけます、ね、
すごい。これ何年目ですか？何年目だろう。結構2年半ぐらい。まあ2年半、まあ、やっぱりバンカーでも練習したりもするん で、 そうですね、こうなっちゃいますよね。やっぱりしっくりくるものが、はい、本当はみんなカチッと入ってた方がいいでしょ。本当は本当はそうですね。ただでも別になんか溝なくても結構スピンとか効いたりもするので、はいはい、うん、なるほど、うん、なんか全然まだいけるかなと思って使ってます。さあそしてです、これが魔法の杖と変わった、はいはい、唯一左のクラブでございます、はい、マックダディ、キャロウェイのウェッジでございます、はい、クダディ4バンスは12度。これバンスはいろいろ試したりしたんですか？いや、その時はクラブ何本買ったのかな、うん、2、3本買って、うん、もうでもそんな、なんかバンスとか選べるようなあれはなかったので、もう自分で好みの顔を買って、でその中でこれが一番合ってたので。やっぱりこう56度と、はい、58、まあ、51、はい、51でちなみに何ヤード打ったんですか？123ですね。123ヤード、はい、まあ、105ぐらいまでは持ちますね、51度で。この58のフルショットみたいで90ヤードって言ったら何ってやるんですか？90ヤードだと58ですね。58、はい、フルショットは大丈夫。フルショットは大丈夫です。なるほど、はい、80ヤードっていうと何？58ですね。58、はい、70 58 58、はい、60も58度ですね、はい、で50ぐらいから56。なるほど、はい、欲しくなっちゃってますね。はい、そしてパターです。はい、パター、はい、おなんかいい顔してるねこれありがとうございます。おこれ面もいいよこれ、はい、このツートンのシャフトいいっすよね。はい、いいですね。トライホットっていうの？これはオデッセの、はい、トライホットですねの1番、うん、これはどういうところが気に入って、はい、打感と、うん、あとは構えた感じのこのヘッドの顔が構えやすかったんで、うんうんうん、ね、顔が抜群にいいですよね、はい、ずっとピンタイプから変わらは変えず。そうなんですよね、うん、ピンタイプがすごく好きでピンタイプでやるんですけど、うん、まあ、結構マレ、その私どっちかというとパタージャストタッチ派で、うん、でやっぱ重いグリーンとかだと届かないんですよね、うん、なのでマレットに変えたりした時期もあったんですけど、うん、としてもまた戻ってきちゃいますね、ピンタイプに。なるほど、めちゃくちゃいい向き、うん、僕この被ってる被ってないっていうのすごいこだわるんだけど、はい、ちゃんとロフトがちゃんついてるのに被ってない、うん、なんかこうまゆちゃんは3メートルから5メートルぐらいがこうポコポコ入る結構イメージが。本当ですか、うんうん、そんなイメージあります？うん、ね、パターでこう、まあまあ、パーを拾う時もそうだけどバーディー取ってってるような印象があって、うん、それで、ね、南秋田でも結構いい時は初日はスコア出てたなっていうような印象だったんですけど、はい、はい、まあこうクラブ契約フリーの人がね、こう選ぶクラブっていうのは、はい、やっぱ本当にいいやつばっかり選んでると思うんだけど、うん、どうですか今まで。はい、どんなクラブ契約はどこしてたんですか？ミズノと、はい、ずっと契約してて、うん、
で、まあ、その後、はい、フリーになって、うん、2019年からかな、フリーになりましたね。あ、フリーになってもやっぱり水野はアイアンは、そうですね、はい、アイアンは本当に顔も好きですし、やっぱ構えた感じがすごくいいので、うん、水野のアイアンは、はい、愛用してますね。なるほど。そしてボールですね。ボール、はい、ボールは V1 ですね。はい。あ、すみません。はい、プロ V1、 はい、プロ V1 の2021年モデルでございます。はい、やっぱ黒がいいと。黒がいいとね。黒がいい。これは最初のラウンド動画で、はい、そうですね、いろいろ話しました。はい、はい、あとキャディバッグのな、こういう中身、はい、僕は別に開けませんけど、どういう中身、うん、なんかそこはあれですか、はい、そこに、あ、なんか見えましたけど、お、あ、切り替え上手、切り替え上手、これラウンド前にやってます。へえ、どう、ちょっとどんな感じでやってますか。おお、うん、こうやってますね。あ、ちょっと向こう、向こうに、おお、はい、なるほど。もう女子ツアーでも結構もうこれみんな持ってる。そうですね、私あの原エリナ、やっぱ原ちゃんのあれですよね、はい、同級生で、はい、やってるの見て、ね、ちょっと使わせてほしいって言ってその場でやらせてもらって、ああ、うわ、めっちゃいいって言ってたら、はい、あの、ね、お願いしていただきました。遠くから、遠くから切り替えて、うん、ね、これは結構手に入らない。この考え方はもうすごい、いや、すごいですよね。すごいいいなと思いました。僕も普段そこにおやつとかも入れるの。ここに、はい、おやつとか、うん、おやつ今入ってるんですか。おやつ、おやつ何入れること多いですか。私結構ラムネが好きで。ああ、ラムネ、はい、ブドウと、そう、ラムネだとこうすぐパクって食べれるじゃないですか、うん、だからよく入ってますけど。今入ってますか。え、いや、多分今は入っ、ちょっとここはあんまお見せできないんですよね。あ、でも今は入ってないですね。あ、入ってます、はい。まあね、もう今シーズンオフだから、ね、今入ってるともうちょっとね、はい、うん、乾燥しちゃってますからね。確かに。そうですか。はい、なるほど、はい。ということで。服部さんのクラブセッティング、やっぱ気になるところがやっぱりその 1本だけ左のクラブが入っているってところだったんで、一体何を抜いてそこに当ててるのかということでしたけど、それが3番ウッドの時か3番ユーティリティの時があるということでした。はい、はい、ということです。どうですか横田さん、見てみて。うん、僕もちょっとこれ早速仕入れますよ、これ。なるほど、いいですね。ちょっと宮崎合宿行こうかなと思うんで、はい、ちょっと宮崎で、はい、これバッチリ練習しようかなと思ってます、うん、はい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 、ということで今回は服部真也さんのクラブセッティングでした。はい、視聴者の皆さんももしよかったら参考にしていただければと思います。はい、はい、これの代わりに僕抜くクラブをこれから考え出します。うん、はい、そうですね、はい、服部さんの、セッティングも参考にしてみてくださいね。はい、はい、ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。服部さん本当にありがとうございました。ありがとうございました。